みちのくの足立ヶ原の二本松、松の寝方に人立てる見よ。あれがあたたら山、あの光るのが阿武隈川、こうやって言葉すくだに座っていると、うっとり眠るような頭の中に、ただ遠い夜の松風ばかりが薄緑に吹き渡ります。この大きな冬の初めの野山の中に、あなたと二人静かに燃えて手を組んでいる喜びを、下を見ているあの白い雲に隠すのはよしましょう。あなたは不思議な先端を魂の壺にくゆらせて、ああなんという幽妙な愛の海底に人を誘うことか。二人一緒に歩いた10年の季節の展望は、ただあなたの中に女人の無限を見せるばかり。無限の境に煙るものこそ、こんなにも定義に悩む私を清めてくれ、こんなにも苦渋を身に負う私に爽やかな若さの泉を注いでくれる、むしろ魔物のように捉えがたい妙に変幻するものですね。あれがあたたら山、あの光るのが阿武隈川、ここはあなたの生まれたふるさと、あの小さな白壁の点々があなたのうちの盛んだ。それでは足をのびのびと投げ出して、このがらんと晴れ渡った北国の木の香に満ちた空気を吸おう。あなたそのもののようなこのひんやりと心よ、すんなりと弾力のある雰囲気に肌を洗おう。私はまた明日遠く去る、あの無頼の都、混沌たる愛憎の渦の中へ。私の恐れる、しかも執着深いあの人間喜劇のただ中へ。ここはあなたの生まれたふるさと、この不思議な別個の肉親を生んだ天地。まだ松風が吹いています。もう一度この冬の初めの物寂しいパノラマの地理を教えてください。あれがあたたら山。